はい、こんにちは。テニスライズの河合です。今回はテニスの競技力を高めるために必要な考え方というのをお話ししていきたいと思います。やはりこのテニスの競技力ですね、先日ですね、技術力を高める方法っていうのをご紹介したと思うんですけれども、今回はその競技力ですね、要は試合でうまくできる力、競技をする力を高めるというお話をしていきたいと思いますので、試合に挑みたい方、試合でもっと勝ち上がりたい方というのはぜひチェックしてみてください。はい、テニスで競技力を高めるために必要な考え方、その一つ目ですね。これはどんなプレースタイルが自分に合っているかを自己分析するということですね。当然その今までやっていく中で、試合に出ていって、パターンですね、自分の中でパターンというのを作って、いってると思うんですけれども、どういうふうなプレースタイルが自分に合ってるか、そして逆に言えばどういうプレーをされると嫌か、どういうプレーを自分がしてしまうとなかなかポイントが取れないかということを、やはり自己分析をするということが必要になるわけですね。で、当然その全体的にオールラウンドにするっていうのが最終的な目標にはなるとは思うんですけれども、よりその例えばストロークをメインにして戦うとか、ボレーをどんどん出ていってボレーで決めていくとかっていう、やはりプレースタイルっていうのは人それぞれ違ってくるわけですね。で、よくあるのはやはりその持久系と瞬発系っていう2つの分け方があるんですけれども、やはり瞬発系、要はポイントを短くどんどん取っていきたいっていうタイプの考え方の人と、やはりじっくり長くやっていきたい、ね、要はラリーをできるだけ長く続けて相手の根負けを誘いたいっていう方もいらっしゃるわけですね。これはもう本当に性格な問題もあるし、体力的な問題もあるわけですので、そこに要は自分がどれだけ、どっちというか、どういう状況が一番自分のスタイルとしていいかっていうことを自己分析をすることがまず必要だと思います。なので、まんべんなくやるっていうよりは、競技力を上げるためには自分の得手をしっかりと伸ばす、そして不得手を克服するんですけど、克服する前にそこをちょっと抑えるっていうことも必要になります。どっちかといえばやはり自分の得意を伸ばしていく方のが競技力を上げるには必要になっていきますから、そこをちょっと意識して自己分析をまずしていきましょう。はい、テニスの競技力を高めるために必要な考え方、その2つ目ですね。今言った1つ目の自己分析ですね。その自己分析で、プレースタイルがあるとして、そのために、要はそのプレースタイルのために何が必要かを考えるということですね。で、その要はテニスをプレースタイルをある程度その自分の中で得意なプレースタイルを確立していくっていうことの中で、何が必要な要素かっていうことをやはり考えていく必要があります。で、例えばそのネットプレーをメインにしていきたいっていうことであれば、やっぱりボレー力っていうことと、あとは前後の瞬発力ですねとか、縦ですね、要はストロークの方をメインにするんであれば横の動きがメインになるし、ボレーのネットプレーをメインにするんであれば縦の動きっていうのが必要になったりするわけですね。だからそういう要素がちょっと変わってくるわけなので、その何が必要か、要はその要素に何を加えていくのかっていうことをしっかりと意識しながら練習をするっていうことが重要になっていきます。結構やはり皆さんはまんべんなくやろうっていうことがどうしても多くあると思うんですけれども、実際その一般の方がどれだけその全体を、ね、高めることができるかって言ったら、やっぱり練習時間もなかなか確保できなくて、定期的にもなかなかできない、ね、相手もなかなか見つからないっていうことがやはり多くなると思うんですね。要はそのプロと違って短い、ね、時間、短い環境でどれだけ、やるかって言ったら、全体を見て全体を上げるよりは、ね、ちょっとこう枝葉を切って、その伸びそうな枝を伸ばしていく方がいいわけですよ。
なのでそこに、要素として自分が理想とする自分がやっていきたいプレースタイルに対しての要素をできるだけ伸ばしていく練習をしていく方のがやはりその圧倒的に上達が早い、圧倒的に競技力が上がるということになるわけですね。なのでまあ捨てろとは言いませんけれどもできればちょっと抑えておく、ね、いいこと自分がやっていきたいことにフォーカスをしていってそこを伸ばしていく練習を増やすということをちょっと意識していってみてください。はい、競技力を高めるために必要な考え方その3つ目ですけれども今現状で何がどれぐらい足りないかっていうのを書き出すっていうことをちょっとしてみてください。要は何が足りなくてどこまでやればそれができるか、まあね、目標としてできるかっていうことをちょっとやっぱ書き出してもらいたいわけですね。やはりその競技をする中では皆さんやはりね切磋琢磨してやっていくわけですよ。でそこでなんとなく漫然とね試合に勝ちたいなっていうわけではなくてそのやっぱ計画性をしっかりと出していきながらやっていくとやっぱりここでね計画をするそしてそれを実行するそしてそれがどこまでできたかどこまでできなかったかそしてどこまでやればここまでいけそうかっていうのをやはり自分の中でちょっとこう分析をしていく必要があるわけですね。なのでその分析力っていうことも重要なわけですよ。なるべくそのただやってああよかったああ悪かったではなくて要素的にこれだけできたじゃああとどれぐらいできそうじゃあそれがあとどれぐらい先で目標が達成するか要は本当にまあさっきの言ったように短期目標、まあ、技術的なことの中で短期目標っていう話もしましたけれどもそういう短期目標を競技力を上げるためにも必要になっていくわけですね。なので遠い未来をちょっとね意識しすぎるんではなくてやはりその短期的な目標の積み上がりっていうことを意識してあげることでやはりその競技力を上げていくということが確実に自分の中でもう本当多分ね短期目標をクリアしていくコツコツクリアしていくっていうだけでも3ヶ月先とか1年先見ると確実に上がると思います。それが何もなく要は計画もなくそして振り返りもなくってなってしまうとなんとなくやってるのでどうしてもこう上がりづらいっていうことが見えちゃいますのでできるだけそれをちょっと意識してやっていきましょう。はい、テニスの競技力を高めるために必要な考え方その4つ目ですね。これは大会出場の設定をして、そしてそれを逆算して練習をするということです。このやはり試合、ね、当然競技力を高めるためには試合をする必要があるわけですね。ただ技術を高めて、挑むっていう風になってしまうとなかなか競技力っていう点では伸びない。要は相手との駆け引きだったりポイントのやり取りの中での流れだったりっていうことをやはりやっていく必要があるわけですね。なのでそこのやはりね中で最初は技術的な練習を多くしていくことが重要ではあるかとは思うんですけどもそのだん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 やっぱ試合を近づいていくにつれて要はマッチ練習を増やしていったりとかその対戦相手をいろんなプレースタイルの方とやっていっていくとかっていうことをやりながら自分の競技力をやっぱりその試合に向けて上げていくっていうことが必要になるわけですね。なのでその練習メニュー一つであってもいつも同じような練習をするんではなくてできれば比重を少し変えていくっていうことをちょっと意識してみてください。よくあるのはやはりその例えば試合ね2ヶ月後に試合を設定しました。そしたら最初の1ヶ月間は技術的な練習そしてフットワーク的な練習を増やすとその中でだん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 その競技力を少しこうね上げるために試合形式を増やすとか1セットを増やすとか1セットの試合形式をするタイブレークの短い佳境の部分のやはりその駆け引きとかっていう競技力の練習をするとかっていうことをやはりやっていく方がよりその試合の場面設定という点でもいいわけですね。その試合を当然出る設定をまず作るそしてそれに伴って逆算の練習メニューを組んでいくということをしっかりと意識してやっていきましょう。
はい、テニスの競技力を高めるために必要な考え方、その5つ目ですね。これは、試合、もし試合が終わった後ですね、その試合が終わった後に良かったところと、やはり、ね、よくうまくできなかったところっていうのを思い出す、そして書き出すっていうことをちょっとやっていきましょう。当然その試合で、常にいい部分、常に悪い部分っていうのはあるわけですね。でやはりその、まあ、試合の流れの中で良かった部分と試合の流れの中で良くなかった部分っていうのもありますね。ただそのやっぱりいい部分悪い部分、自分の分析をちゃんとできるようにしていく中で、やっぱり競技力っていうのは向上していくようになっていきますね。要は同じこと、同じミスを繰り返さないためにも、やはりそういう振り返りということがすごく重要になるわけですね。なのでその良かったこと、悪かったこと、まあ良くなかったことっていうのをやっぱ洗い出す作業っていうのを毎試合していってもらいたいと思っております。練習試合の中でもやっぱりやってもらった方がいいと思いますし、実際の大会で出場した試合であればより本当にやってもらいたいと思うわけですね。その実際のその大会ですね、大会に向けてやっていったその成果がちゃんとその大会に出てるかどうかっていう振り返りが、やはり今後ですね、やっぱり上げていくためには必要になっていきますので、ぜひその振り返るっていうことを、まあ自己分析でもいいですし、例えばダブルスであればパートナーとやり取りをしながら、やっぱりこのね、ここが良かった部分だからこれをもっとやろうと、ここが良くなかったからこれを改善していこうということを、やっぱ自己分析もする、そして、第三者からどう見られているかっていう、ね、ことも踏まえながらやっていくことをちょっとお勧めしてみます。はい、テニス競技力を高めるために必要な考え方、その6つ目ですけれども、これはやっぱ改善に向けて練習メニューをまた更新するということですね。当然その試合試合で目標設定をしていくわけですけれども、その中でやはりね、まずじゃあ結果が出ましたと、その結果をもとにじゃあね、また練習メニューを見直すということの作業をしてもらいたいわけですね。どうしてもそのいつも同じルーティンで試合に向かっていくっていう流れも一つではあるんですけども、より皆さんが、一般の方がやっぱり向上していく中では、常に繰り返していくプラス改善をしていく部分っていうのが必要になると思ってます。なのでできるだけその練習メニュー、改善をするための練習メニューっていうのを一つでも二つでもやっぱりこうイメージをしてもらいたいわけですね。なのでいつも同じ仲間、いつも同じパートナー、ね、いつも同じ練習環境ではどうしてもそういう、ね、同じことをこう繰り返すっていうことに陥りがちなんですけれども、あの時はこうだったから、じゃあもうちょっとこういうふうに練習してみようっていう環境を作れる方がいいわけですね。できるだけその同じことを常に繰り返していけば、結局同じ結果しか出ないわけなので、できるだけその改善するところをしっかりと作って、そしてそれをトライしていくということをちょっと意識してみてください。でこれまあよくビジネス用語で言うのは PDCA っていうふうに言うんですけど、ね、要は計画を立てて、実際にね過程をやっていって、そして、実際試合をして、ね、本番をやって、それをやっぱ見る、ね、検証する、でまた改善をしていくっていう流れですね、っていうのをやはりこう繰り返していくことを、テニスの競技力を高めるためにも応用していくことが、ぜひ自分たちの身についていくことになると思いますので、ぜひやっていきましょう。はい、今回はテニス競技力を高めるための考え方をお話ししていきました。やはりその一人一人ね、場面とか環境とか相手とかね、目標とかっていうのは違ってくるとは思いますけれども、それでもやはりその競技力を高めるっていう自分の中での、ね、意識があれば、このステップですねっていう考え方のステップをしっかりと意識していくことで、必ず競技力というのは上がっていきますので、ぜひトライしていってみてください。
はい、今回の動画はいかがだったでしょうか。コメントはすべて見させていただいております。高評価やコメントをたくさんいただけると嬉しいです。このチャンネルは一般テニスプレーヤーの方がテニス上達だけではなくテニスの様々な価値ある情報を発信をしていっています。見逃さないようにチャンネル登録をしてください。現在4万8000人の方に登録をしていただいております。チャンネル登録をしていただいた後にベルマークを押していただくと最新の通知が来るようになります。他にもいろいろな動画を公開しておりますのでぜひいろいろとご覧ください。またテニス上達のためのメールマガジンも発行しております。画面下概要欄にですねそのメルマガの登録フォームがありますのでこちらから登録をぜひお願いします。また Facebook、Twitter、Instagram など SNS で情報も発信していますのでぜひチェックしてみてください。これからも様々な情報を発信していきますのでよろしくお願いします。